どうも、アイチーです。今回のプチ相談はホワイトボードを使わせていただきます。で、テーマがノートのポイントです。で、これは学生のみんなからそのノートを取る時のポイントあれば教えてくださいっていうのをいただいてて、あとは保護者の方からもその自分の子供が、まあ、ノートが汚いっていう時にアドバイスをしたい。でもどう声をかけたらいいかわからないっていう相談もいただきます。なので今回の動画では前半、まあほぼそれが本編になりますけど、学生のみんなにノートのポイントを喋らせていただいた後に、保護者の方にまあそのね、どうアドバイスしたらいいのかっていうところを自分が思うことをですね、少し話していきますので、よかったら最後までお付き合いください。では早速ね、ノートのポイントを話していきましょう。で、ポイントいっぱいあるんですが、今回は3つに絞って話していきます。で、まず1つ目が、ホニャララのためと書きました。で、これはですね、みんなはノートを何のために書きますかっていう目的ですね。で、これ、自分が塾講師やってた時に、その自分の生徒に聞くわけですよ。で、その時一番多かったのが、これね、すごい驚いたんだよね、自分の中では。何のためって、提出するためっていう。高校生になると減っていくんですけど、中学校の時ってほとんど定期テストの時にノート提出ありますよね。まあ、科目にもよるかもしれないんですけど、でその時にノート提出がその通知表の成績に入るので、そのために書いてるんだって。いや、しょうがないよね。そう思うよね。だって成績に入るんだもん。でも、もちろん大事ですよ。提出するために書くっていう目的は大事なんですけど、これが一番になってほしくないんです。あいちょっと×書きますね。そうじゃないって。じゃあ何のために書くかって。まあ、自分がよく昔から言ってるのは、未来の自分のために書いてくださいって。未来の自分のためですね。ノートをなんで書くのかって言われた時に、後で勉強するために書くはずなんですよ。自分が勉強するために。だから、一番はね、まあ、今回ノートのポイントって話をしてるんですが、自分が後でこれで勉強したいって思うノートだったら別にそれでいいの。それが、例えば、俺にとっては、それ勉強しやすいって思うノートだとしても、みんなが、いや、これ勉強しやすいんで、俺にとってはって、私にとってはって思うんだったら、それが答えなんだよね。実は、ノートの書き方っていうのは。でも、それがね、なかなか見つかんないっていう方もいると思うので、今回自分の中で思うアドバイスをしていこうと思うんですけど、まず、その目的、ノートを書く目的は、未来の自分が勉強するためなんだって。だから、未来の自分が勉強したいって。これを読みたいって思うものにしなきゃなっていうところをまず大事にしてください。で、これはですね、まあ学校をちょっと否定するみたいな言い方になっちゃうんであれなんですけど、例えば、ノートにね、イラストを描いてみたりとか、先生が描いたものそのまま写すじゃないですか、基本的にそのまんま写すでしょ、みんな。でもさ、その場所を変えたりとか、書き方を変えたりすることもできるわけ。だから、そのまま、映さないとかも、俺全然いいと思うの、この辺は。ただ、これに関しては、やると減点食らうことがあるんだよね。俺がやった授業、そのままちゃんと映せよ。なんでこう違うんだっていう人もいたし、実際。まあ、イラストとか危ないよね、実際ね。もうそこでチェック、罰を食らうこともあると思うんですけど、自分がそれで勉強したいなって思うと、それでいいわけですよ。で、特に、活字が好きな子。つまり文字が好きな子、小説読むのが好きとかさ、そういう子だったらいいんですけど、そのさ、俺活字があんま好きじゃないんで、本が好きじゃないからそんなにね。こう、本を見た時に、文字がブワーって並んでるのが、すんなり読めない子っていますよね。で、もし、今回この2番に繋がるんですけど、先書いちゃうか。2番の怖がるなって何かっていうと、隙間を怖がるなっていう。これだね、行間っていう言葉もちょっと覚えてほしいんですけど、隙間とか行間を怖がるなっていう。よくね、ノートで失敗しがちなのが、詰め込んじゃうっていう。上の方に。だから、ちょっとこれ書かないけど、このノートがね、あった時に、先生のもあるじゃないですか。で、先生は、できる限り、その、黒板に情報量を増やしたいんで、もちろん綺麗にこだわる方もいらっしゃるけど、そんなに隙間作れないから、詰めていくのね。で、そのまんま同じように詰めて書いちゃうと、こういう風になっちゃうの。まあ、なんか、わかんない。なんか、プリント貼って、こうなるとか。でさ、じゃあ、そのまま埋めてこうか。こうなっていくわけよ。いっぱい詰め込んでね。で、後で見返した時に、これ読みたいかっていう。文字が嫌いな子が。だったら、隙間をしっかり作る。で、行間っていうのは行の間なので、こうやるぐらいだったら、ちょっと上開けときますね。例えば、こう文字を書いたら、ある程度隙間を開けて、こう書くとか。こうやって。で、
まあ、プリントとか貼るじゃないですか。貼って書くたりしますよね、こうやって。で、あとは、そのノートを書いてるときに、ちょっと中途半端な位置で次のに行っちゃうときとかあるでしょ。で、もちろんそれはそれで OK なんですけど、自分はできる限りは、もう、そのノート1ページで一つの内容がパンって詰まってる状態にしたいの。こっから右とかに飛びたくない。まだ、右に飛ぶならいいんだけど、これがさ、右のページで、こっから次のページに飛ぶとかもう嫌なのね、絶対に。勉強しにくくなるから。だったら、そうなるんだったら、もうここは書かないとかね。で、これも、隙間開けとくと、なんでここ埋めてないんだって、なんで書かないんだ、これもったいないだろうっていう先生がいるんだけど、うるせえって思っちゃう、俺は。そう。だって、それが見やすさなんだからと思っちゃうんだけど、言わないでね、それね。怒られるから。そう。もしそれで怒られるようだったら、しょうがないから埋めてもらったりとか、ちょっと後で、自分で、まとめたものを書くスペースにするとかね。まあ、時間かかっちゃうけどさ、ここで勉強したことをちょっとまとめてみましたみたいな。大体そういうの勉強してれば文句言われないからさ。っていうのをやってみる。なので、大事なことは、まず隙間を怖がらないで詰め込まない、上の方に。ギュッギュッってしないの。情報量増やしすぎない、1ページに。いい。さあ、人の好みもあるけどね。で、今上に隙間を開けました。で、もう一個大事なのは、そのね、ノートって、今このページだけだったらいいんですけど、もちろん毎日毎日ページが更新されていくじゃないですか。で、後で、じゃあテスト期間になった時に見返そうと思ったら、まあ、何十ページってなりますよね。で、その時に、どこに何の情報があるかわからない。その探す時間ってものすごいもったいないんですよ。で、だから、ノート、上の部分っていうのは、そのページに何の情報が書いてあるのか、見出しを作るの。これがあるんだよっていう。例えば、そのノートじゃねえや、教科書のページ数をはっきり書いたりとか、P49 とかさ、あとは、その、テーマ。数学の因数分解とかわかんないけど、そういうテーマをしっかり書いてあげる。こうやってね。で、よく、このノートの左側にもともとね、線が入ってるのもありますけど、なかったら、一本線を引いておく。最初に定規で自分でピーって引いてしまって、ちゃんと、ここの情報、まあ、数学だったらね、ここは、P いくつ？じゃあ、50の、問い、四角2とか。これは分かった方がいい。これはちゃんと書いた方がいい。それは、後で探すっていう、未来の自分が探す苦労をしないためにちゃんと書いてあげる。見出しをね。で、ノートの書き方っていうのは、いろんな方がいろんな意見を、あとおっしゃってると。例えば、右側に線をつけて、ここにね、まとめ問題とか、まとめを作った方がいいよとか、それも OK なの。多分いろんなことも調べ、ネットで調べてもらってもいろんな情報出てくるから、みんなにとってね、これ使えるって思ったものを使ってみたらいい。いろんなことを使って自分にとってしっくりくるノートを作ったらいい。そう。ただ、自分が今回言えることは、まずは隙間を怖がらない。詰め込まないっていうことと、見出しはちゃんと作るっていう。で、そのページが飛んで内容がこことここが繋がるみたいなことはせずに、隙間はどんどん作っちゃう。このページはこの内容が載ってるんだよって。で、次話変わっちゃうから、それは次に行っちゃおうぜっていう。ことはしっかりやった方がいい。の方が、絶対後で見た時に綺麗に見えるから。そして、最後のポイントが、ほにゃらら色までと書きました。これは、まあ、色のね、種類ですね。3色まで。実際自分は2色しかほぼ使わないんですけど、まあ、この板書を見ても、普段の動画を見てもわかると思うんですけど、自分黒、赤、青しか使わないんですよ。板書っていうのは基本的にね。で、普段のノートも同じです。その3色しか使わないです。ほとんど黒、赤しか使わないんですが、これ、カラフルにしない方がいいです。特に女の子。しすぎない方がいいよ。そっちの方がしっくりくるって思うかもしんないけど、色を使えば使うほど何が大事なのかがわからなくなるから、後で。もう、できるんだったら、まあ、黒はね、普通に黒で使うと思うんですけど、赤と青だったら、何が赤で何が青って決めた方がいいです。先生が大事って言ってた、まあ、普通に黒板で大事って言ったやつを赤にする。で、先生が黒板に書いたのを赤にしたら、じゃあ青どうするか。青は先生が黒板に書かなかったんだけど、口で大事だよってなんか言ってたなと。先生が口で放った情報は青にするとか。これも自分ルールで決めちゃえばいい。マーカーも同じです。そう。で、ペンは3色までで、マーカーは別に黄色のね、マーカー使ったりも構わないんですけど、そう、マーカーもでも1色か2色にした方がいい。とにかくカラフルにしすぎないっていうところを意識してやってもらえたらと思います。はい、ということでここまでね、お聞きいただきありがとうございました。最後にちょっとまとめさせてください。まずはノートを取る目的は未来の自分のためです。まあ、この表現だけだと分かりにくいんですが、後で勉強するため、後で自分で勉強するために取ってるんです、ノートは。だから自分がこれ、こういうノートで勉強したいなって思うノートを目指してください。それは A 君と B さんで目指すものは違います。
俺がね、いいって思うノートがみんながいいって思うかどうかはわからないです。それは違う。だからそこは気にしなくていいので、まず自分がこういうノートにしたいなっていうのを求めてもらいたい。で、二つ目は隙間を怖がらない。上に詰め込んだりしない。行間を開ける。例えば、こうやってね、一行書いたらもう一行開けたって構わない。自分よくやりますけど。そう。それは、ここは開けよう。ここは開けないでいいや。それも自分の感覚があるんだよ。自分は二、三行詰めたら一行必ず開けたりするので。そういうのが見やすいからね。まあそれはみんなのね、やり方があると思うんですが、隙間を怖がらずにやってください。で、最後に色です。色は使いすぎれば使いすぎるほど何が大事なのか分からなくなります。後で見た時にね。その授業をしてる時は分かるんです。だってその時受けてるんだから。でも時間が経って後で見た時になんでこれこの色使ってんだってわけわかんなくなっちゃうんで、その色のルールを決める。赤は何、青は何ってしっかり自分ルールを決めて自分の目指す、自分の勉強したいノートをね、目指して作ってもらえたらと思います。では最後に自分の方からですね、まあ保護者の皆様に経験談を踏まえて一つ話をさせていただきます。まあお子様のこうね、ノートを見た時とかに、こう、ノートが汚すぎるとか、もっと綺麗に書いてほしいっていろいろあると思うんですけど、で、まず字の綺麗さっていうところはちょっと話が今回逸れてしまうので、ちょっと置かせていただくんですが、今までで、こう、子供たちがパニックになってたある一個のケースがあります。で、これが何かっていうと、そのご家庭はですね、お母さんもお父さんも結構勉強に対して熱心な方で意見を言う方だったんですね。で、これはよく、それよりも、どっちかがあんまり興味がない。特にお父様があんまり興味がないってお家の方が多かったイメージはあるんですが、まあ、お母さんですよね。お母さんと、まあ、お父さんがいらっしゃると。で、これは、まあ、その、お母さんお父さん両方ともそのノートに対してすごい、おっしゃってるお家で、まあ、子供自身がお母さんからこういう風に書きなさいっていう風に言われるわけですよ。ここがこうだと。まあ、これは、ノートの取り方だけじゃないです。勉強の仕方とかいろいろあるんですが、で、これお父様の方からも言われたときに、まあ、ノートの取り方、まあ、前半でもしね、聞いていただいた方がいらっしゃれば、感覚的なとこが多いわけですよ。ノートの綺麗さ、こういうノートにしたいっていうのは、多分ここによってだいぶ違います。それは、お母様とお父様にとっても違うのも大きなわけですよ。ここが同じとは限らないので。で、そうなると、そのご家庭はですね、明らかに求めるものが違ったんですよね。で、これはパニックになります。で、そこの、子供の先生もですね、結構言う先生で、お前こういう風にしろよって、この3つからアタックを受ける。で、3つから違うことを言われるので、当然パニックになります。で、これは、まず先生と協力関係結ぶのはなかなか難しいんですけど、ここは、できる限り意思疎通をとって同じものを求めてほしいんです。ここに関しては。でないと、子供がパニックになります。で、もう一個に関しては、その、もちろんお母様が求めてるノートの綺麗さっていうものが、そのお子さん自身のノートの綺麗さと一致するかどうかはわからないですけど、まあ、お母様の中で、こういう風なノートがいいんじゃないっていう見本を見せてあげるのが一番いいです。まあ、自分今回ね、見本見せてないのはあれなんですけど、例えば、ルーズリーフかなんかに、まあ、適当にこんな感じで書いてみたらどうって。こういう風に、ここにはこういうこと書いても、自分と説明と同じような感じでも構わないんですが、ぜひ、口だけではなくって、形で見せてあげると、子供は、ノートは、汚いより綺麗にしたいとは思ってます。基本的に。もう汚く書きてんだよ、俺は。ってなかなかいないので。できれば綺麗に書きたいんです。でも、わからないです、みんな。であれば、大人の方がある程度答えを持ってる。それをぜひ提示してあげてください。こういう風にしたらって。それが、この子供にとって、いや、それは違うかもって思われるかもしれないですけど、でも、一個の例を見せてあげるっていうのは、子供にとってはいい経験になりますので、まあ本当、大したアドバイスはできないんですが、もしよかったら、この辺ちょっと意識して、声かけというか、アドバイスしていただけたらと思います。